こんにちは。今回は四角錐の切断に関する問題です。はじめに問題内容を確認しておきますね。グロ四角錐は全ての辺の長さが10センチの四角錐です。この四角錐の辺上に OP と OR の長さが等しくなるように、OQ が6センチになるように PQR を取りました。この PQR を通る平面上に点 D があるようにします。この時 OP と OR の長さ、これは何センチメートルですか？こういう問題になっています。それでは今から問題を流します。問題を解きたらその時点で一度動画を止めて考えてみてください。では解いていきますね。この問題、すべての辺の長さが10センチの四角錐を DPR を通る平面で切ったとき、切り口が O から6センチの点 Q を通った、こういう風に読み替えることができます。このままの図でも構わないんですけれども、もうちょっと図を見やすいように、O は変わらないです。このままの図でこれを90度回したような状態。D がここ。そして C、B、A。こうなるように書いてあげます。D と O からの距離が同じ QR を通るように切ったとき、どういうふうな切断面になるかって言いますと、ちょっと上の方に点取りすぎてますけれども、ここが6センチメートルで、ここが4センチメートル。こういう風な切り口になりますね。今求めたいのは OP と OR の長さです。ここが点 P で、ここが点 R ですね。P と R を通るように線を結んであげると、三角形 OPR っていうのは二等辺三角形です。そこで OP と OR の長さを出すために、このまま立体図形の形で見ていくとちょっとわかりにくいんで、この四角錐全体っていうのを OBD ですね。これを通る平面で切った図。これ考えてあげると、こういう図になって、この切り口の線っていうのは D と Q を結ぶ直線ですね。こういう風に見えることになります。じゃあ P と R ですね。これってこっち側から見たら、真横から見たらどういう風に見えるかっていうと、O からまっすぐ下ろした線。ちょうどこの三角形。これ OB、OD の長さですね。これは10センチの二等辺三角形なんですけれども、この O から下ろした線。この線と真横から見た切り口の線。ここですね。ここに P と R っていうのは重なって見えることになります。この点ですよね。っていうことは、こことここの長さの比、これ求めたら、ここからここまでですね。ここからここまでとここまでの長さの比になります。これっていうのは、この PR と CA の線平行だから、OP と PC の長さの比、これと一緒になりますね。っていうことは、この図で、ここ6センチで、ここ4センチです。この図で、こことここの長さの比、これさえ求めてしまえば、OP の長さ出ることになります。じゃあこうなるともう平面図形の問題ですね。二等辺三角形の頂点から底辺にまっすぐ線を下ろしてますから、こことここの長さ、これ一緒です。さらに B とここ結びます。こういう風に結ぶと、これ3対2だからここですね。こことここが3対2です。ここが3対2で、さらにここの長さが等しいっていうことは、ここだけ比べると、ここ1になりますね。こことここの三角形の面積の比が3対1だから、こことここの辺の長さの比、3対1になります。っていうことは、OP 対 PC、これも3対1ですから、10センチ。これの4分の3。7.5 センチメートル。こういう風に出すことができますね。はい、次回の問題。次回の問題は展開図の問題です。展開図を組み立ててできる立体ですね。これの体積を考える問題になっています。ぜひ一度解いてみてください。はい、今回は以上です。よろしければコメント、高評価お願いします。